今回は頸椎損傷で手足が麻痺している僕が普段よく履いている靴をそれぞれのシーズンごとに1足ずつ紹介していきたいと思います。まず1つ目はコンバースのキャンバスオールスターです。最近ちょっとカジュアルなスニーカーが1足欲しくて買ってみたんですが、意外とコツをつかむと手足が麻痺している僕でも履くことができて、個人的に結構発見だったので、今回は紹介したいと思います。コンバースオールスターって結構カジュアルなスニーカーの定番なので、一度履いてみようかなって思うことってあると思うんですよね。ただ僕は今までハイカットはもちろん履きにくいと思って避けてましたし、しかもオールスターは結構細くできているので、履きにくそうだなと思って避けてたんですよね。なんですがこれはハイカットでもかかとの部分は柔らかいので履くときは折ってしまえばいいですし、あと紐も普通の紐じゃなくて、ゴム紐に変えてしまえば、とりあえずスッと足は入れることができると思います。それで僕はいつも靴を履くときに靴べら代わりに S 字フックを使ってるんですが、同じようにこれを使ってかかとを持ち上げていけば、意外とすんなり履くことができます。履きやすくするポイントは普通の紐ではなくてゴム紐にするっていうことで、これはこのスニーカーだけじゃなくて他のものにも利用することができると思うので、もし靴の履きにくさを感じているならぜひゴム紐試してみてください。ちなみにインソールはムートンのものに変えることで蒸れ予防と圧迫で足が赤くなるのを予防しています。もちろん褥瘡予防にもなるのでムートンは結構おすすめです。2つ目はテバのハリケーン XLT っていうサンダルです。これは本当に大好きなサンダルで夏の間はほぼずっとこれを履いてると思います。このサンダルのいいところは何といっても履きやすい、とにかく履きやすいんだけど脱げにくいっていうところです。普通のサンダルだとかかとの部分がないので足をフットレストから外そうとした時とか足を少しでも動かそうとすると簡単に脱げてしまうと思います。でもこのテバのサンダルは足首でキュッと締めるのでほぼ脱げることはないです。あんまりきつく締めすぎるとそれはそれで跡がつくので良くないとは思いますが、とにかく履くのに時間がかからないっていうのは本当に僕のように手に麻痺があっていろんな動作に時間がかかってしまう人間にとっては嬉しくて、なおかつ普通の靴ならたまにあるような脱げてしまった時また履き直すめんどくささとか、そういったストレスもなくなるっていうのは相当嬉しいです。ただメリットばかりではなくて注意点も少しはあります。個人差はあると思うんですが、僕の場合は足の裏に汗をかくことっていうのが結構多くて、このサンダルは汗を全く吸収してくれないので、ソールと足の間が結構蒸れます。蒸れたままだと褥瘡の原因になるので、僕は定期的に足をフットレストから下ろして除圧をするようにしてます。あとこれはサンダル全てに言えることだと思うんですが、足がむき出しになっているのでぶつかったり足を引きずってしまって足を傷つけないように注意することも大切だと思います。その辺に注意しておけばこんな楽なものはないと思うので、個人的にテバのこのサンダルはめちゃめちゃ大好きで夏の間はよく履いています。そして3つ目、秋によく履いている靴はアグのアスコットっていう靴です。これも大好きで本当によく履いてるんですが、これのいいところは履きやすいってこととインソールがムートンなので蒸れにくいっていうことです。ちなみに僕は靴下を履くのがあまり好きじゃなくて、手が麻痺していて靴下を履くのにとても時間がかかるからっていう理由なんですが、それでこういったムートンのインソールだと靴下を履く必要がないので、その点でもすごい楽で、それもこの靴をよく履く理由の一つです。本当に秋だけではなくて春にもよく履いていて、めっちゃ気に入ってるので色違いでもう一足同じタイプのものを持ってるぐらい大好きです。スニーカーと違ってあまりカジュアルになりすぎないっていうこともあったり、好みによるとは思うんですが、気に入ったらハマってしまう、そんな靴だと思います。ただ一つだけ気にしているのは深さが浅い靴なので履きやすい反面どうしても脱げやすいってこともあるので、異常する時とかに引っかかって脱げてしまわないように注意が必要なのかなと思います。最後に紹介するのはアグのクラシックウルトラミニというブーツです。
これはアグで去年発売されたモデルなんですが、これも本当に気に入っていて、去年の冬はずっとこのブーツで過ごしました。これに出会うまでは自分ではブーツを履くことは無理だと思ってたんですが、これならかかとの方はそこまで深くなっていないので、結構簡単に履けちゃいます。アグで出ている同じようなタイプのクラシックミニというブーツがあって、結構前に試しに購入してみたんですが、それだとどうしても深すぎてどうしても履きにくくて、結局それは履かなくなってしまいました。だけどこのクラシックウルトラミニは絶妙な深さで、本当に好きすぎてこれも色違いでもう一足持ってます。そしてムートもやっぱり足にいいと思うんですよね。靴の中で足の指が曲がっているかどうかっていうのは、感覚がないので正直わからないんですが、脱いだ時に足が赤くなっているってことは全くないです。しかもあったかいけど、通気性がいいので蒸れるっていうこともありません。実は去年の冬の間ずっと靴下を履かないで、このブーツを履いて過ごしていたんですが、冬は極寒の青森に僕は住んでいるんですが、そんな地方でも問題なく冬を乗り切ることができました。そして今年の冬も間違いなく活躍してくれると思います。ということで今回は僕が普段よく履いている靴を紹介しました。こういうのはもちろん好みがあるとは思うんですが、少しでも参考になれば嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。